なんか上聞いてんのマシュマロみたい。マシュマロつけてる。まさかなんかこれなんか見たことある。見たことあるやんか。なんかアニメとかで見る。燃えへんのかな。マシュマロ美味しそう。あれマシュマロじゃない？マシュマロ。うわ、この方があやね。だからマシュマロ。マジだよ、やっぱ。俺やった。うまいか。今一瞬のやつ燃えたよ。2秒ぐらいですよ。同じ話横から聞こえてる。やばいな。だって信じられへん。俺も信じられへん。なんでって気づいたの？どうやって聞いたの？秒で出ます。え？4つは絶対ない。うわアイドル
ってます。